帰ってきて休んだはずなのに。なんでちょっと悪化してんだよ、俺。はぁ、はぁ、やだな。こんなはずじゃなかったのにな。はぁ、別に熱なんかないと思うけど、あさっては先輩と大事なミーティングがあるし、休むわけにはいかないし、かといって体調崩すわけにもいかないし。うん。36度9分。微熱か。今日一日薬飲んで寝てたらなんとかなるかな。あれ、先輩？はい、もしもし、お疲れ様です。え、もしかして、心配してかけてくれたとかですか？本当ですか？ありがとうございます。すいません。ご覧の通りっていうか、お聞きの通りですかね。ちょっと咳出るようになっちゃって。風邪ですかね？最近、寝る時間も遅かったし、帰りも遅かったから、免疫でも落ちましたかね。大丈夫です。ちゃんとご飯食べて、今日はゆっくり薬飲んで寝るつもりなんで。無理はしないです。いや、先輩と行けるの楽しみにしてるんで。はい。そこまでには絶対なんとか。いや、もう今こうやって、先輩から連絡もらっただけで、元気になりそうな気がしてます。ありがとうございます。すいません、気がけていただいて。はい。足引っ張らないように頑張るんで、よろしくお願いしますね。わかりました。それじゃあまた月曜に。はい。お疲れ様です。ありがとうございます。気にかけてくれるんだ。なんか、嬉しいな。よし。早く治そう。そうしよう。まずは、ちゃんと飯食わないとな。ちょっとだるいけど、頑張って作るかな。やあ、姫。今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。